セロナのチャビ監督、今季退任を撤回。速報、チャビは考えを変え、バルセロナの監督として留任することを決定しました。今夜の会談とラポルタ監督の残留要請を受けて、チャビはバルサの条件を受け入れ、引き続き監督を務めることになった。チャビほんとやるなら頑張ってくれ。頼むよマジで。いろんなところからチャビ続投の速報出てる、確定っぽいな。続投するなら応援するしかないけどほんまに頼むで。選手としては好きだけど、来季革命とか起こらない限り厳しいシーズンが続きそうかな。フリックバルサ見たかった。いやいやちょっと待ってくださいよ。選手集めと一体感はシャビいけるけど、スタッフ入れ替えで戦術面見れる人入らないと壊滅ぞ。シャビ残留？さすがに今のバルサの財政じゃ今夏の公認探しレースに参加するのはきついか。まあバルサはシャビ留任でも良いんちゃうの。ちゃんとリーグ優勝はさせてたわけやし、今回の CL も本来なら勝ててたかもしれん試合だったからね。まあリーグとか CL の結果は置いといて、今季クラシコ全敗の監督を続投要請なんぞバルサも変わったな。来季の補強と今言われてるコーチ次第で、シャビがどうなるかはめちゃくちゃ気になるな。そのために内規契約と選手売却をうまくしないと。賛否両論あるだろうけど個人的には賛成。ただ補強するべきところはきっちりするのと、シャビの右腕サワンはがっちり固めてあげないとあかんぞ。アシスタントコーチが全員有能なら覚醒シャビ。それ以外なら来季も無修正の2時間尺動画を見せられることが確定。前に辞めると言った時も勢いで言ったように見えたし、冷静になったらまあ続けてもいいかとなったんだろう。やるからには頑張ってくれ。リーガ優勝は必須だぞ。